徳島県民 VTuber が徳島クイズ第1問。徳島県はどこ？4番。第2問。やっとさ、あ、やっとやっとという掛け声も印象的な、日本三大盆踊りの一つである400年の歴史を持つ踊りといえば、阿波踊り。第3問。主に白系、茶系、奇系の3つに分類される徳島県を代表する麺料理といえば、徳島ラーメン。常識。第4問。その様子は、宇田川博重の浮世絵にも横されている。鳴門海峡で発生する自然現象は、うずしお。ポセイドンがいる箇所を見せてくれてたんやねん。第5問。一説によれば、追ってから逃げる兵器の烙人がいつでも切り落とせるように作ったとも言われる品口カズラでできた三好市にある橋。これどれやったっけ、どれやったっけ、確かそう、ソダニーのカズラ橋。いや、呼び方がそもそもあったのがすごい怖いんだけど。第6問。徳島県鳴門市にあるオリジナル作品に忠実に再現した名画が人気の美術館、それは大塚美術館。美術館展示品なのに触ってもいいんだぜ、すごいよな。第7問。徳島県が収穫量国内シェア1位を誇るみかん科の柑橘類、これはすだちだ。第8問。三好市曽谷地方の見た目が人形浄瑠璃の、奇遇人形に似ているからその名がついた郷土料理。マジなんだこれ。入力式、選択肢じゃないんじゃ。知らんのやけど。パス。第9問。しっとり生地にミルクあんがたっぷりと詰まっているのが特徴な徳島メーカー、なんやっけ、食ったことある気がする、なんやっけ。いや、食ったことあるんやけどな、なんやっけ。パス。第10問。徳島県出身の声優で、主な出演作に、とある科学のレールガン、K4メダカボックスなどがある、杉谷のメンバーは、これは簡単、豊崎亜希さん。採点。丸丸丸丸丸丸丸バツバツ丸。8問正解。おぉ、デコ回し。あれ、そんなもんあったっけ。あ、まんまるの座か。そうじゃ、聞いたら思い出したわ。てか、食ったことあるわ、まんまるの座か。